席隣の人眠そうですね、そんな日常。8時7分開くのは向かいのドア、息を飲む言いかけてたその言葉は今日も逃げた。きっかけシンプルでいいのに育児ないな、勇気のテスト乗り越えなきゃ逃げるなって。おはようのオーディションして弱虫な自分に勝って金曜日は頑張らなくちゃ、だって2日会えないからね。眠そうな君を見てる、それだけで満足しちゃってダメだって頑張らなくちゃ、そっと声に出してみた。8時0分一車両目座られてた特等席ついてないな、空模様まで泣きそうで